皆様こんにちは。おかげさまをもちまして、シンフォニー・オブ・ピース・プレイヤーズは今年で16回を迎えることができました。例年のように世界各国から大勢の方々がこの富士聖地に参加することはできませんでしたが、今世界人類の人々は新型コロナウイルスの感染拡大を恐れ、不安恐怖を覚えております。いよいよ私たちの新生復活の時代が訪れました。本日のシンフォニー・オブ・ピース・プレイヤーを通して、全人類一人一人、いかなる人々の中にも内在する神聖を見出し、それを一人一人自らの中に祈りを通し表し、そこで一つにつながり、平和な世界を築いていくのであります。世界は光の渦に包まれてゆく。人類一人一人が今生に生まれてきたその目的は、皆自らに内在せる神聖意識を復活させていくことにある。魂が永遠に不滅であるように、神聖もまた永遠に不滅である。宇宙は完璧そのもの、人類もまた完璧そのもの。今日まで人類一人一人は過去の輪廻転生に長い長い潜在意識により、常に自分を他と比べて能力がないと卑下し、ダメだ、できない、不可能だと悩み苦しみ、自らを過小評価し続け生きてきました。だが人間は決してそんなものではない。本来人間とは、人の心に火を灯す希望の光なのだ。神聖そのもの、偉大なる魂そのもの、その自らに原神人軍団、今我ら神人一人一人は見事に神聖復活の因を極め尽くし復活したのだ。ゆえに神人は皆一人残らず、自らの神聖に誇りを持たねばならない。誰だ今さら過去の潜在意識を引きずり出し苦しみもだえているのは。自らに対して感謝報恩しかないではないか。毎日日々の仕事の合間に時間を見つけては、一回でも因を組まなければという思い、またたくさん因を組むことができなくても、その一回の因に意識を組めて組もうという思い、それらは功徳以外の何者でもないではないか。70億人の人口の中で、いかほどの人たちが世界平和のため、人類の幸せのために神より分け与えられた
生命エネルギーを注いでいるのであろうか。自らの尊い時間を割き、祈り、韻を組むことをほど尊く崇高な行為は他にないではないか。今こそ真の意味を解き明かそう。全世界でコロナウイルスが猛威を振るい、人類は先の見えない不安を抱えて混迷し、世界各国の元首、指導者、医者や科学者、有識者たちは解決策を見出せず、もだえ苦しんでいる。その時に新人1万人による新生復活の因は大きな大きな光の渦となって、世界中の隅々までも行き渡り、大難を小難に食い止めてゆく。今その矢先である。これは他の誰にもできない根性にて唯一の解決策こそが神聖の復活の因そのものなのだ。それしかない。それを可能にしたのが新人たち一人一人の存在そのものである。新人軍団の存在そのものである。神聖復活の因が神界から降ろされたのは、早くても遅くても不可能であった。その光り輝く新人たちが因を組み続けることで、すべてを救済できるのである。全世界が神聖によみがえるのである。新人たちよ、本当にここまで一生懸命神聖復活の因を組み続けてくれて感謝です。感謝しかない。よくやりました。立派であります。これからは全人類一丸となって神聖復活のこのミッションを果たしていきましょう。